時空を超えた宝庫よ。岡山の名産を取り扱ったお店なのかな。どうだ、家で家族でやっぱり作れるから。もともとね、フリーでアナウンサーをやっているか旅行さんが1時間ナビゲーターって言って、うん、そのバーチャルツアー、バナナクリームロール。おお、あ、これこれなんかいろんなストーリーがあるみたいなね。なんかだからこのテナノドンが、ということで表町の中入ってみたりとか、ちょっとその周りに気になるスポットがあったらいろいろ回ってみようかなと思うんですけど、今ねゲイルの後ろにも天神そば、岡山ですごく有名な天神そばのお店とかね。で今日はちょっとこの角を曲がったところに、この天神山プラザの方面ですねに行ったところにちょっと気になるお店が一つあるので行ってみたいなと思います。はい、はいはい、というわけで今回かなちゃんのぶらり旅が始まりましたね。まあ一体どんなことになるのかまだ僕たちも不明ですね。完全にアポなし旅ということでちょっと楽しみですね。どんな出会いがあるのか、そしてちょっとでもねグルメなんか食べ物がね紹介できたらなと思います。それではよろしくお願いします。方程式は何書いてあるんかな、何を表してるんやろ。 CP 全然分からん。カステーラ、カステーラ、カステラってことだね。めっちゃ味しくなってるけどもう昔のやつだったんだろうね。うん、まだ残ってるんだ。すごいな、このこのね、まあ、下なんですよね。そうそうそう。でここに天神山プラザまっすぐ行ったらすぐこれがあって、その手前に今日の、そうそう、私ちょっと音楽やってるからさすごい気になる店があって、普通の CD ショップかなと思ってたらクラシックだけを扱ってる専門店の CD ショップ、なかなかないと思うよね、そういうお店。ではアルテゾーロクラシカというお店にやってきたんですけど、こうクラシックの CD とかレコードに置いてある専門店で、もう私ちょっと衝撃だったんですけど、なんかクラシックだけっていうジャンルで販売をしているところってあんまり私はあんま見たことがなくって、それが岡山にあるのかという、ちょっとこうこれはぜひねこのお店の人にこうなんかちょっといろいろ聞いてみたいなってちょっと自分が思ってきたんですけどね。なんかアルテゾーロクラシカっていうこの店の名前がちゃんと由来で書いてあって、アルテゾーロはイタリア語のアートの過去芸術と、テソーロっていう、まあ、トレジャー、宝物、大切なものっていう意味を、合体させた造語っていうことだそうで、時空を超えた芸術の宝庫という意味で店の名前をアルテゾーロクラシカにしたっていうことなんですよ。時空を超えた宝庫よ。時空を超えた宝庫よ。ね。
まあそんな感じです、はい、ということでちょっと行ってみたいと思います語るな私クラシックの CD があるところ本当にないし、なんかこう、ま、ねマニアックな、この店は、はい、2010年の9月から始めました。それまではシンフォニーホールの1階に新生堂という全国チェーンのお店もありまして、そこに勤めてたんですけれども、撤退することになりまして会社を辞めてこちらにしたんです。はい、小さなお店ですので、私なりに厳選されてる、私なりに厳選して、これなんか全部知ってるってことですか、 もはやあのここに置いてる CD の、 知ってるっていうか全部聴いてるってわけじゃなくて、こういう曲でこういう演奏家だっていうことはご説明できる。うわー全部大体本当にこうなんだろ こうクラシックだけ置いてる店ってなかなかないと思うんですよね、全国的に言っても。少ないそうですね。でやっぱり岡山特殊なのかもしれないですね。お客さんがそういういらっしゃるから成り立っているので。なって、お家でこうクラシックとかやっぱ聞かれる方増えてきたと思うんですよね。そうかもしれないですね。スゴモルからちょっと CD なのに買っていくわっていう。そう、BGM としてクラシックを選ぶっていうのって結構なんかこう落ち着きたいじゃないですか、家で言ったりしたいとかっていうのでこう選ばれたりするのかなっていうので、最近またなんだろう聞かれることって増えてきたんじゃないかなって私の中ではめっちゃ思ってて。そうですね。長い時間本でも読みながら聞こうかっていう人もいますし、ずっといる。リラックス効果とかありますもんね。それもあると思います。そうですね、もう、まあ、あのこういう店があるっていうのをね、まあ、ちょっとなんだろう受け入れてくれる民葬って、まあ、多くはないと思うんですけど、まあ、ちょっと皆さんのこう目に留まったらいいなと思って私は今日こう紹介させていただきました。いやちょっと熱弁してしもうたわだいぶ熱が入ってしまって、はい、ねね、次はそうね、ここちょっとめちゃめちゃちょっともう なんだろう、なんか熱入りすぎてめっちゃ長時間滞在してしまった。あ、なるほどなるほど、はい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 、わかりました。あ、了解です、全然全然、ありがとうございます。はい、失礼します。そうそうそう、なんかな、店長が今日不在らしくて、なんか今日は撮影がちょっとわからんみたいな感じだったあ、この辺はよく回るんだけど、めっちゃなんかいろんな店結構あってさ、なんか入りづらいよね、全部普段一人で入らなかったけど、もう入り口にある晴れの国岡山館っていうの結構気になる。これは岡山の名産を取り扱ったお店なのかな。どうなのかな、美味しそうなの結構あるから、私的にすごい中見てみたい、同じ、ね、ちょっとそうね、ちょっと見てみて、お土産行ってみたのかな。そうね、まとまってますね。おお、美味しそう。結構なんかリーズナブルな名物のこういうものだ。本当だ、お金の方きみだんごもすごい種類が。本当にあったまた。え、しーちゃん。出てもいい？逆に。あ、いいですか。ちょっと今あの友達が私を見つけて、たまたま、ゆっくり、ゆっくり。ね、岡山で、
岡山劇団スカットっていう劇団を立ち上げてる結構別に有名な渡谷美月ちゃんっていう同い年の友達です。もともとね、フリーでアナウンサーをやってる方で、ね、高松と岡山で、ちょっと番組のリポーターやってました。初めて美月です。お願いします。え、すごい、何これ。数時間前 LINE してたのでもびっくり。で、なんかね、今日はね、こうお土産を買いに行ったのね、舞台の差し入れみたいな、そういう感じなんですね。え、ここ取材に、そう、ここぶらり旅みたいな。嬉しい。いや、ほんと嬉しいって感じの、ばったりばったり偶然会っちゃいましたみたいな。すいません、すいません。いやいやいや、全然ありがとう。27蔵を、日本旅行さんが1時間ナビゲーターって言って、バーチャルツアーネットで、チケット買ってくださった方にお酒を送って、その飲み比べをするっていうことなので、これね、面白いのが、室町酒造さんが、ここのミニボトルでしか販売してないんですよ。なるほど。ここ、室町酒造さん。ぜひ飲んでください。なるほど、27種類もあるのこれ。そうそうそう、ちょっとここはちょっと少ないけど、ぜひ飲み比べしよう。また、しようこれでいくらでも飲んでちゃう。ありがとう。あれ、家で家族でやっぱり作れるから、お家でできるんだ。そう、今バラエなんよ。で、結構売り切れが出てる店とかもあるらしい。で、私もちょっと気になってて、なんだ、みんなで作る楽しいよな、やっぱり。やっぱこう家族で作るんだって、お家でみんながいる。種類がめちゃめちゃあってさ、私見たことないやつとかもあるんだけど、栗大福とか、これも見たことあるの、栗とかも。でもこれ見たことない、私。これ、里の中の栗団子だっけ。これ見たこと？ないよ。種類ありすぎじゃない？めっちゃ美味しそうなんだけど、めっちゃ普通に。これとか、こういう形がちょっと変わった形になったりとか、こういうのも岡山なんだろうか、調味料も。全部倉敷と書いとんだけど。あ、これも見た。最近お靴の旅行ってね、これもあった。唐辛子の。すごいな。しかもちゃんとこの場所書いてくれたのめっちゃよくね。高橋紅茶。高橋の紅茶の紅茶とか、そんなまずあるの知らなかったもんね。岡山一押しだし、私、水焼きってさ、なんか私こういうイメージしかなかったけど、形とかさ、色がこれ、こんなのかもあるけど、すごいな。かなちゃん、備前焼き作ったよね。作ったことある。まあ、この今、載せてますけど、こねこねしてる。そう、作ったことある。何回も作ったことある。でも、こんなんとかどうやって作るんだろうと思う。ああ、このマニアックな。そう、外側だけ、外側だけ、こうなんか、アイドルみたいな。だって、アイドルだって出るもんな、全部、ね。そう、岡山健康マージャンってすごくね。これもなかなか今珍しいね。これ、そう、私さ、このさ、公衆電話めっちゃ好きなんよ。ここの商店街の中でこれ結構好きかも。この赤いやつ、これレトロな感じよくない？レトロっていうか何、ちょっとここだけなんか国違うかみたいな。ねえ、なんかロンドンとかにありそうな。そうそれそれ言おうと思った、ね、ちょっと行ってみましょうかね、前。いや、開け方が分かんなかった。押したら開くんかなみたいな。これなんかいろんなストーリーがあるみたいなね、なんか。どんなストーリー？だからこのフテナノドンが、
なんか取ろうとしてるわけ。なんかどっかに青卵で、あれをこの恐竜が守ろうとしてるみたいな。うん、取ろうとしてるけどっていう。ちょっとでもなんで恐竜なん。3体すべて発泡スチロールで作っていますよ。うん、なんであるんかわからんけど、まあ、いや結構軽いものな、うん、そうだね。すごいな、そんな感じなんだ。全然見てなかったわ。ここ意外とね、気づかんよね、ま、もうこのテンションなんなんじゃ。うん、ちょっと謎なんだろうね、全体にね。はい、ここはこの前もね、表町ぶらりちょっとした時に撮った職場の近くなんだけど、私もよく買いに来る、普通に買いに来る木村屋のパン屋さんで、ちょっと岡山ならではのパンがあるんで、ちょっとお腹空いたから買ってきます。はい、いってらっしゃい。ここイートインもできて、私結構休憩時間に食べるんでね。あ、今日はこのバナナクリームロール。おー、あ、これ結構有名だよね。これ岡山の人で食べたことない人おるんかなっていう。さっきなんかおっちゃんがもうバーってめっちゃ撮ってな。バナナが入ってる。で、これこの中のバナナのクリームだけも買えるんよね。あ、そうなんだ。そう、クリームだけも売ってるんよ。私結構よくクリーム買うんやけど。じゃあ、いただきます。やっぱ美味しい。わかる？なんかこう食感があってさ、なんかザラザラする、なんか砂糖っていうかな、クリームになんか食感がある、シャキみたいな。うん、おいしい。これめっちゃ食べるやつじゃん、生ロール。なんか食べるものがいっぱいあるね。スピチューブ、インスタグラム始めました。お得な情報、プレゼント企画はこちらから、フォローよろしくお願いします。無事ゲットということで、うん、ゲットしました。はい、はい、先ほど天満屋表町あたりをぶらりとしてきまして、武田アナが考案した、商品化されたというこちらをね、レモンバターサンド、初恋娘だってをゲットしてきたので、まあちょっとここでいつものね、おなじみ岡山メッシュセンターで差し入れ、ね、そう、差し入れということで食べたいかなと思います。ひえちゃん、ただいまで、それが商品化されたという。すごー、レモンバターサンド初恋娘を買ってきました。ありがとう、初恋。初恋、私の初恋ということで。ありがとうございます。ありがとうございました。お願いします。ちょっと早めのバレンタインと。バレンタインいいよ。まあ、バレンタインは早かったんですけど。めちゃめちゃ宣伝されて。それは武田アナが。そう。すごい。みたい。これ普通に美味しそう。みっちゃ。じゃあ、せっかくなんで一緒に食べましょう、はい、これ。ね、そう、さっき買ったばっかりやから、すごいめっちゃ頑張って上手に開けれる。そう、めっちゃ頑張って歩いて持って帰ってきたから、ね、これ挟んでいる感じ、多分上から切れる、切れた、あ、ここね、ちょっと目が見えなかった、ね、見つかれてるよ。そうやっぱ最近な、まあ、今甘いものいいからね。糖分取らんとな、美味しそう、ありがとう、美味しそうなんだけど、ただ
飾りが落ちて混んでますね。結構すごいかもこれ、うん、何が刺さるのかな。お皿みたいになってんだね。なんか一瞬ね、普通にここ置いても大丈夫かなと思ったら、あ、カップみたいになってんだ。ちゃんと考えられてる、うん、食べやすいようになってるかな、うん、いただきます。ガブッと、ガーガー、どう、うんうんうん、私もいただきます。ちょっとなんかいっぱいくっついてきて、え、口に当たらなかったもん。めっちゃチーズで、うん、レモンの味がする。これ、ハマるね。うん、ハマる。なんかあの、チーズケーキと、ちょっと待って、なんかクリームチーズケーキみたいな感じ、うん、なんか、ハーフマイルとその中のクリーム感がいい、うん、めっちゃよくない、うまい。なんか、チーズの雰囲気ですか、はい、元気に見える。ちょっとあのお疲れが出てるみたいな。え、そうや。酒癖の悪い。いや、多いよ。なるほどね。最近。それで、ね、ちょっとまあいろいろ大変ですね。最近のね、うん、あの、まあ、コロナのあれで、ね、いつもだんだんね。そうね。そうね。ちょっとご覧いただくんですね。ラバンスピチューブ始めました。普通では上げられない動画、未編集の動画を主に上げてます。ぜひチャンネル登録よろしくお願いします。この動画をいいと思ったらグッドボタン、悪いと思ってもグッドボタン、チャンネル登録もよろしく。